今 T リーグ2025-2026シーズンは T リーグ公式 YouTube メンバーシップでここで第2マッチのジャッジを行う審判をお知らせします。第2マッチ、主審藤井敦夫、副審筒井秀が担当いたします。Taiwan versus Sonet. First game, Sonet to serve, Lago. Let 2-all.
Red 5-4. Red 5-6.
セカンドで張本さんラゴー。
トゲーム、ソネトゥさん、ラゴ。それではただいまよりハーフタイムとなります。ハーフタイムはこの後14時3分、ハーフタイムは14時3分より第3マッチシングルスを行います。
そしてここからハーフタイムは双子デュオまゆみゆさんによるステージをお楽しみいただきます。まゆみゆさんはテレビ番組のカラオケキャスでデュエット史上初の100点を叩き出し優勝するなど岡山の超実力派デュオです。岡山リベスを歌詞に加えていただいた歌を本日は披露をしていただきます。それではまゆみゆさんよろしくお願いいたします。